事を妄想してもらいました。松尾男子に聞かせるのはこのアースたちのくしゃみ。果たして結果は？まずは第4位。それはアーミンの全てを出し切るオープン型くしゃみ。くしゃみを聞いた男子は、いや、息がね、これやばい、これ。ではどんな女子かレッツ妄想。わかる。女を捨ててる人、女捨ててるすごいスポーツ系な人だな。そう柔道とかやる。性格はね、多分やかましいね。そうやかましい。部屋はまあ部分汚い。机の中に押し込んじゃう。可愛くないのにめっちゃ彼氏がいるみたいな。辛口評価連発。続いて第3位はカホノ。まるで雑音ノイズ型くしゃみ。ドアが閉まる音にしか聞こえない。普通じゃない？普通ノーマルだから。くしゃみに特徴がなく妄想できないという声が多数。第2位はゆうなの声が高い鳴き声型くしゃみ。でも俺これ意外と好きだな。俺意外と好きだな。このなんか可愛いっすね。可愛い。どんな女子かレッツ妄想。チアガール帰宅部。可愛い。小動物系の可愛い感じの子です。なんでそんなわかるの？その高い声に男子メロメロ。そして女子のくしゃみ好感度第1位はあやぼうの音を抑えた我慢型くしゃみ。どんな女子かレッツ妄想。トイレしていて可愛い。めっちゃくてすごいお人形みたいな。多くの男子が彼女にしたいと高評価。というわけで B だったのはユミのくしゃみした後におしゃべりが入るセリフ型くしゃみ。ふざけてるよ。いや俺も聞いてふざけてると思ったもんな。母ちゃん。どんな女子かレッツ妄想。